犬と猫の動画見て癒されたら明日も頑張れ。いいねもお願いします。第5位。親友の赤ちゃん。親友の子供とご対面。犬さんも猫さんも嬉しそう。見守ってあげてね。第4位。面倒見良すぎる。犬の乳知ってる。これは愛だろう。第3位。ずっと会いたかったよ。行方不明になってた犬さんとの再会らしいですね。こんなに喜べるの素敵。第2位。神さばき猫。オラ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 。すべてさばいた、だと。この猫、できる。第1位。脱走犯2匹。脱走しようとしてる。猫のお尻上がんなくて草。頑張れ。